WBC 準決勝先発佐々木朗希決定。侍ジャパン佐々木準決勝メキシコ戦先発へ最高のパフォーマンス発揮したい。栗山監督は、前日練習後の会見で明日の先発は佐々木朗希投手です。日本が誇る何人かの投手の一人。彼の持っているものをそのまま出してもらって世界中の野球ファンに楽しんでもらいたいと説明した。これは規定路線やったやろ。佐々木が無難に抑えたなら同タイプの高橋と宇田川で押し込んでもええな。どっかで高橋挟んで目先変えたいとこやが。要はメキシコがスプリット振ってくれるかどうかやろ。佐々木山本同時投入としてどっちから先に出す方がええんやろな。年間100試合以上余裕でできるせいで国際試合に割り当てる日程がないのが野球の弱点やな。暖かい時期は常に公式戦やっとるやん。工業的には利点ではあるんやけど。まああとは基本的にすごい選手はもうメジャーに集まってるとこやな。サッカーはヨーロッパに集まってるとはいえ、まだ各国強いリーグに分かれてるからいいけどメジャーはもうそこが最高峰でしかないからあまり本気出してくれない。4年に一度オールスターの時期に代わりに WBC を行うって案はシャーザーだっけ。あれいいと思うんだよな。実際それが一番選手のためにもええよな。メジャーとしては春の WBC、夏のエース、秋の WS って位置づけらしいが、メジャーリーグ試合数多いしな。ボストンとかシアトルでも試合してはな。どちらかといえば打線が心配や。佐々木がダメならすぐ変えてほしい。山本のがええけどまあええわ。山本やなかったの？佐々木で言ってやばそうなら山本にスイッチする感じか？決勝は総力戦で行くんかな。メキシコって普通に強いから不安やわ。このチーム好きだから終わってほしくない。もっと試合してほしい。昔はもっと試合あったやん。フォークにくるっくるやろな。勝ったわ。マジでコントロール次第。9位は申し分ない。正直普通に3回自責レイで山本につなぎそうだよな。山本は普通に決勝先発だろ。栗山は一貫してエースは山本へ打てるし、ローテ順も最初から山本が決勝で投げる順番になってた。まあアメリカキューバはさすがにアメリカ勝つわ。キューバはリリーフ強いから先制したらワンチャンあるやろ。アメリカ倒すとしたらベネズエラだったろし、キューバは無理やろ。日本とメキシコはお互い投手次第やろし。とにかくどうやって点取るかだからな。日本はいい打者が基本左っていうのがきつい。とにかくサンドバルを早めに下ろさないと。最後にダルが神投球するで。というかしてください。また岡本にかかってるな。右打者少なすぎや。飛行メキシコ、弱いってすれたってそう。ぶっちゃけメキシコに強いイメージないやろ。結局投手も大谷使いたいから困るわ。今日はアメリカに勝ってほしいわ。トラウトブス大谷はやっぱ見たいよな。大谷が抑えやってくれるならだいぶプラスやわな。ディズニーランドにユニフォーム着て行ってた頃のメヒコはもういないんやで。筒香の合流はまだなんか？アメリカラウンドやで？多分投手戦やろ。日本の投手あんま打たれんやろうけど、こっちも打てん。第2先発は誰が登板すんやろ。メキシコって2006で日本救った英雄やろ。ディズニー観光からのガチ試合ほんとくさ。2006の決勝キューバで納得できたのパワプロのせいやろ。あの頃はラスボスイメージすごかったわ。あの頃のキューバって国際大会が優勝は準優勝しかないガチの化け物やしな。めったにない機会なんやから。もっと強い国との試合を数多く見たいわな。赤星、井端。この1、2番なら球数は稼げるで。ヌートバー、近藤でも同じぐらいいけそうやな。結局中継ぎなんだよな。今までもそのパターンで勝ってきたし、あの球数制限の中7回まで1体は熊とかいう神。あれ7回3分の2とかやからほぼ8イニングや。今永は決勝に置いておきたい。佐々木の次は伊藤宇田川湯浅体制で細かく繋ぐしかない。ムービングが下位のスイングにアジャストしてくるという謎の風潮。下位ってなんであんな過大評価されてんだろうな。小林と大差ないよな。むしろ小林より下じゃね？ソフトバンクは下位に満足できなくてミネイ取ったぐらいなのにな。何があそこまで評価されるのか。侍ミネイの可能性もあったのか信じられんディ。知名度と日本一の回数。今もぶっちゃけイメージやろ。少なくとも2021までは良かった。去年がくっと落ちて今年は戻すと思ってたらこれ。逆フレーミングはいくらなんでも大丈夫か？ってなった。
メキシコ戦は佐々木矢印宮城の流れはほぼ確実やろな。五輪でタイブレでも普通に無失点で切り抜けた栗林が Y の中でクローザー確定やったから割とリリーフ不安やで。打者のレベルはあれやけど、投手の総合力は今大会1位って言っていいレベルだよな。アメリカキューバプエルトリコとか見てても全然見劣りせんわ。投手はダントツ1位やわ。